お疲れ様です。ラットです。ということで今日もねクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですね、こちらのね、チェーンスケラデッキと呼ばれるデッキで、まあ、マルチをやっていきたいなと思います。でこっち今日はねサーバー赤の方やりたいと思います。まあ、シーズン最後なんですけども、ラット赤の方もね、まあ、ぼちぼちやってるって感じですね。でこっちはあのサーバー赤です。はい、あの名前変えたんですかってよく言われるんですけど、サバカです。はい、こっちはちょっと人気でやってます。でこっちはまあスケラとかねロイジャイとか、まあ、ちょっといろいろ模索中でございます。はい、というわけで、やっていきたいなと思います。でまあ念のためね使い方をわからない方に、軽く説明しますと、結構ね防衛重視のデッキとなっております。アイスウィズプラス、まあ、ベビードラゴンの、まあ、遅延効果をね、うまく使いつつトルネードで、まあ、範囲攻撃で、まとめてね処理していくっていう感じですね。で墓石もありますので、まあ、大型とかバルーンとかも、誘導してトルネードで緊急起動すると、序盤にね緊急起動すると後半すぐに楽に立ち回れるかなと思います。はい、まあで攻めはですねそれの、残ったね右残り、カスちゃんたちにスケルトンラッシュをね合わせて、いけばいいかなと思います。口悪いですよねマジで。よくないっすねマジで。はい、というわけでやっていきます。で今日めっちゃクロスと当たってるんですよこれ。言っちゃうとクロス無理っすね。はい、クロスに勝てるのは無理なんすよ本当に。なんすけどクロスにばっか当たってて、ちょっと今何回か取り直ししちゃってるんでね若干カリカリなんですけども、相手ゴボリですので、まあバルラバルか、まあこういった遅延系の施設がゴボリ版ですね。まあロイジャイか、まあスケラーも考えられますし、まあ同系統だと思われますね。はい、アイスイズベビー。アイスイズベビーが今ちょっと多いんですけど、まあ理由としてはダークネクロですね。多分先日の動画でも言ったんですけど、20戦やって12回ダークネがいるっていう、マジで多すぎっていうことがあったんでね。これちょっとアイスイズも出して、ここの空対決勝って、このね、上おいおい外したよ今。そんなことある？これ外す？よしよしよし。これ遅延効果ね、アイスエイズの遅延効果が入って、タワーがね、スケルトンを処理する速度が遅くなってますので。オッケー。スケルがね、結構入りました。いや、美味しい。俺何もしてない。相手が勝手に死んでくれましたね。はい。というわけで、まあ、ロイジャイかな、トルネファイボですので、トルネファイボタルババのアイスイズベビーゴボリロイジャイでディガーはないかな、わかんないですけど、まあそんな感じかなと思われます。まあですのでアイスイズには積極的にポイズン打って処理していきたいですね。まあ多分スケラではないと思うんですけど、ファイボーですのでね、相手のスペルがポイズンとかであったらワンチャンありえるんですけども、いやこれポイズン打つとアイスイザーが残ってしまいますので、一回待って防衛から行きますね。一回受けから行って、これファイボプラスベビドラで処理されないようにタルババで。よいしょ。さあ、これね、ポイズン打っちゃおう。多分ね、当たらない。何？まあ、これはね、ベビドラでちょっかいかけさせていただきます。で、ここ延命してくるところを、僕もね、負けないよって。いや、もう、延命ガチ勢じゃんけ。はいはいはい。まあ、でも、そう、ロイジャイですね。ロイジャイで、この人、ファイヤーボールですので、結構ね、きついらしいんですよね。この僕のアイスウィズとか、ベビドラとかが、やっぱ処理できませんので、なかなか。ここはね、トルネード使わずにダメージ強化して、これ多分ファイブ打ってくるんですね、また。間開けたけど、ワンチャン当たるかな。まあ、ファイブかな。はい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 。この人ね、トルネファイブでハマってますね。で、トルネファイブ今して、コストがあんまりないですので、こうね、ナイトプラススケートラッシュって、もう難易度が入っちゃってるんで、結構ダメージが入ると思うんですけども。オッケー。ここで相手はトルネードも使いましたので、変にね、トルネファイボーもできませんので、まあ、ここアイスイズ出してもファイブ打たれるだけなので、一回ね、適当に転がして、アイスイズ後ろから出して、このアイスイズはポイズンでね、ちゃちゃっと処理していくと、まあ、これはね、勝ったんじゃないかな、マジで。本当に。これもう、ここから負けたら恥ずかしい、また。で、トルネードと、ていうか、ファイブを使いましたので、このベビードラが絶対勝ちますね、僕の。僕のビードラが確実に勝ちますので、フィニッシュって感じで。よいしょ。はいはいはい。まあ、相手のスペルがファイアーボールだったので、ちょっとね、スケートラッシュが刺さりやすかったっていうのは、まあ、ありますけども、というわけで、
そうですね、このデッキナイトが入ってるんですけど、ナイトが強化されますね。明日か明後日か分かんないんですけど、まあ明日シーズンフィニッシュ、明日の夕方がシーズン終了ですので、まあ明日多分アップデがあるのかなって感じなんですけども、分かんない、明後日とかかもしれない、そこはちょっとね分かんないんですけど、ナイトがね情報されます。 HP が 5% アップっていうわけで、今結構左右率高いと思うんですよね、僕的に。このナイトスキャラも結構マルチで流行ってまして、ナイトがいて、であとクロスのテスラ型ナイト、テスラアイスウィズの、遅延クロスもナイトですし、テスラクロスのあのアイスゴーレムの枠も、アーチャー型もねナイトもいますし、高回転のロイジャイのナイトもいますし、もうナイトバックやんけって感じなんですけども、なんですけどもナイト 5% HP アップ、まあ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 、まあ、無課金にね優しい運営さんですからね、素晴らしいなと思います。はい、でまああとは、まあ、ヒーラーが出るよねっていうのと、これいいロケット、あーまあまあまあヒーラーが出るので、まあまたどうなるか。あとはね、三重士ですね。三重士が、ギャングとかガゴムルみたいにバラバラに出ますね。あとは設置時間が3秒だったのが2秒になるんで、まあ2秒の間にトゥントゥントゥンって出ます。まあちょっと出方おしゃれになっちゃって、運営さんもおしゃれにね、こだわるようになってきたのかなーっていう感じなんですけども、まあアイスズじゃなくて三重士ですから、まあ3秒が2秒になったのが、まあ大きいのではないかなと思います。まあ若干前よりは使われるのかな、でも、うん、まあめっちゃ増えるともあんま思えないんで、まあぼちぼち増えるかなって感じがします。はい、まあであとはで、これ相手エリゴレですね。エリゴレもそういや修正入ります。うわこれちょっとやべ、ビードラがうちのビードラが、オッケーオッケーオッケー、これちょっとナイトでよいしょ、はい、これカウンターでスケルってだけで勝てますね。で何の話してたっけ、待って、本当に何の話してたっけって感じなんですけど、あ、30しか30増えるよね。あと、エリゴレですね。エリゴレがそう。よいしょ、これちょっと処理しよう。エリゴレが、殴る速度、ヒットスピードですね。ヒットスピードが、このポーズ、恥ずい。見ないで。恥ずかしい。ヒットスピードが、速くなる。言っちゃうと速くなるみたいですね。なんか、今まで2秒だったのが 2.3 になるみたいで、まあでもそれも、なんか、ちっちゃいのは、おーおー、やばい。ヒットスピードが今まで、大きいやつはヒット速度が2秒だったのが 1.3 になるんですよね。よいしょ。ですので、まあ言ったらね、強化なんですけども、よいしょ。お、やば、相手。これはトルネードプラスタルババで全勝できるよ。よいしょ。こういうこと。こういうことです。で、簡単にスケートナッシュ打てば相手はおじいじいですよっていう。で、アイスウィズ三重士。三重士ね、許可されるので、代わりの三重士で。やっちゃいます。あ、痛いなってるけど。よいしょ。というわけで、エリゴレなんですけど、ちょっとね、ステータス見ながらちょっと説明したいですね。言ったら強化って僕思ったんですけど、なんか、実際やっぱ下方らしくて、まあ、今のエリゴレすごい強いですから、許可する理由もありませんのでね、多分下方なんですけども、これヒットスピードですね。ヒット攻撃速度が2秒なんですよね。で、こっちの小型エリクサゴルムが 1.5 秒。で、スライム？ん？スライム？スライム見えないじゃん。スライムのステータスがあったわ。で、このスライムが1秒なんですけど、全部の攻撃速度が 1.3 にね、統一されます。まあ、ですので、このメインの大型ゴーレムは、言ったら強化。で、中型ゴーレムも強化なんですけど、一番ちっちゃい小型ゴーレムが、スライムが、下方といった、情報になります。なんですけども、結局大きいやつってタワーまで届いてこないんですよね、まあ、だから関係ないやっていうね感じで、あと中型ゴールも言ったらね、タワーにはそんな普段殴りません。プッチョにねいつも一番スライムをね僕プッチョって呼んでるんですけど、プッチョにねいつも大ダメージ受けてましたので、まあ言ったら他の、大きいゴールとその中型のゴールがエリゴレのね攻撃速度上がろうが、あんまタワーを殴ることはありませんでしたので、まあ、言っちゃうとあんま関係ないかなっていう、まあ、一番被害を受けてたプッチの攻撃速度が下がりますので、まあ、まあ、前よりはね、下方になるのではないかなと思いますね。はい。よいしょ。うわ、これやべえ。ラーマーラーマーって感じですね。まあ、次の環境は多分そんな感じかな。ラバですね。
で、ラバは、後衛を溶かせないんですよね。アイスエイズプラスベビドラって、前の蓋を倒せるんですけど、やば。なんか、もう、えぐいんですけど。これ多分、ガゴムレありますよ。インフルのタワーもあるんで、この人。全然違う、俺の知ってる人じゃない。これだ、することないんで、逆サイナイトスケラして、うえ。いや、ここ一回ステイス。で、これはトルネードだけで、処理したいですね。うわ、なんかすごいな。まあ、タワーダメージ結構抑えれましたので。これ、墓石プラス、アイスウィザードで。やべ、雪玉来るな、これ。お願い、ノーダメで、一発も、ノーダメじゃない、タワー爆破だけで。お願い、入んないで。お前入るな、マジでお前やめろ。うわ、入るんかい。もう、マジで。で、これはね、ナイト合わせるだけでいいですね。これナイト合わせるだけでユニット引き出させれますので、ボンバーですね。ナイトが殴る。ボンも結構 HP 高いな。で、これタルババやって、これにちょっとダメージ少しでも稼ぎたい。オッケー。これスキャミ使ったら美味しいけど、回ってないかな。あ、回ってるはずか。コストがないか。はい。というわけで、このラバですね。相手ライトニングですので、ちょっとわかんないんですよ、マジ中身が。これはもう攻めちゃいますね。多分これ守れませんので、もう守らないプラン。ん？なんか、混ざってない？いろいろ。サンガゴですね。スケラの天敵サンガゴちゃん来ましたね。スケラってポイズンにね、すごい弱いように思われるんですけども、ポイズンなんか全然ね、興味ないんですよね。マジ言っちゃうと。なんかおられますので、もういいか。ポイズンなんかより、サンガゴ、アーチャー、縦線などの3コストのああいう系が一番きついんですね、スケラって。よいしょ。はい。これね、まあ右側スケラプラスポイズン打って、ダメージはちょっと稼げると思うんですけども。よいしょ。いや、これね、落として。いや、ワンチャンあるよ。でももう一周ね、回るかな。いや、相手が防衛に結構コスト使ってますので、回るな、これ。いけるよ。いけるぞ。いや、お願い、回ってくれ。俺の。あ、相手はもうステンの判断かな、これ多分。これ、スケートラッシュ打って、まあ、ポイズン打ちたくないですね。本当は。でも相手は防衛してきてますので、OK。これ、落ちたら、ある、ベビドラも残ってますから、ビードラ頑張れ。OK。あー、なんで君ら。OK、これ、墓石プラストレネードで、でも真ん中ボンバーとか来て、壊されるとちょっとやだ。いや、いいよ。え、これ、いい防衛じゃない？これ、トルネードで、ピョイーン！よし。いいよ。追いつきましたね。おー、早いですね。これな、ラーバー、ライトニングで、僕のアイスエイズが飛んじゃうんですけど、ベビーは微妙に残りますので、ちょっとこの辺で早めに処理したいです。いや、このボンバーの位置ね、くすいやらしい。これ、ポイズン打って、よいしょ。オッケー。相手今スケラ撃たれる対策かな。まあでも、これね。あ、やばい。ラバのダメージを抑えようとしたんですけど、全然いい墓石じゃなかった。これトルネードで。で、今墓石もトルネードも使ったので、そう来ますよね。いやでも、これね、ワンチャン守れる。遅延効果アイスイズ。耐えて！あは、耐えれなーい。で、そのスケルトンアーミーとね、サンガゴがすげえ厄介なんですね。ここ攻め取るんでまでしちゃって、まあサンガゴを出されると、サンガゴに全部処理されちゃうんですけど、まああとライトニングで終わるんで終わりと思うところこう、ああ、平石間に合わなかった。まあこれはちょっときつかったっすね。はい。という感じで、まあ、はじめ、もっと1-0プランでいかないとやっぱいけないっすね。出だし簡単に。折られちゃったのが良くないから、まあ、捨てちゃったのもあるんですけど、はい、という感じで、今日ねこちら使ったんですけども、ですね、まあ良ければね使ってくださいとしか言いようがないんですけど、だから今受験シーズンみたいなんですので、皆さんね、しっかりね勉強、頑張ってください。マジで後悔だけしないようにね。はい、僕すごい失敗した人なので、はい、というわけで頑張ってください。では良ければねチャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いしますよ。